え、これって離婚届？そうだ、お前があまりにも生意気だから用意したんだよ。離婚したくないなら月30万でいいから稼いでこい。夫はそう言って私に離婚届を突きつけてきた。私がこれでひれ伏すとでも思っているのだろうか。私は心の喜びを表に出さないようにしようらしくした。まさか提出してくるとはな。でもお前のような寄生虫を追い払えてよかったよ。何も知らない夫に私はある事実を教えてあげた。今私の月収100万だけど。私の名前は歩美、34歳の会社員だ。夫の信之とは結婚して3年になる。私たちの出会いは仕事関係だった。私が働いている会社に信之はよく営業に来ていた。最初は挨拶程度でお互いの下の名前も知らない状態だった。私はたまにお茶出しもしていたので、それで一応顔は認識しているという状態だ。私たちが話すようになったきっかけはある日のお昼でのこと。私はその日仕事が立て込んでいて、少し遅めの昼食を近くの公園でとっていた。その時たまたま信之が目の前を通りかかったのだ。あれ、〇〇会社の。ああ、こんにちは。どうも、今お昼なんですか？はい、ちょっと午前の仕事が忙しかったので。それはお疲れ様です。今から営業ですか？そうなんです。その時彼のお腹が思いっきりグーッと鳴ったのだ。ああ、もしかしてお昼食べてないんですか？実はそうなんです、一つ前の営業の仕事が長引いちゃって。え、それじゃあ何も食べずに次の仕事ですか？そうなりますね。あの、これよかったら一つどうぞ。え？いや、そんなの申し訳ないですよ。いいんですよ、ちょっと多いなって思ってたので。私はそう言って持ってきたサンドイッチを一つあげた。ありがとうございます。それじゃあお言葉に甘えていただきます。え、このカツサンドすごく美味しい。どこで買ったんですか？あ、それ私が自分で作ったんです。すごい、味はプロ並みだし、包装とかもお店みたいだから買ったのかと思ってました。そんな風に褒めていただいてありがとうございます。ラッピングは100均の安いやつを使ってるんですよ。カツは昨日の夜に作った余りをサンドにしてお昼に持ってこようと思ったんです。めちゃくちゃ家庭的ですね。そうやってうまく家事をこなす女性素敵だと思います。え、そうですか。彼に素敵だと言われて私はちょっとドキッとしてしまった。彼はその後すぐに食べ終えて、ごちそうさまでしたと言って仕事に向かったのだが、私は一人公園のベンチに座りながらしばらくドキドキしていた。それから私と彼は顔を合わせれば軽く雑談をするようになり、ちょっとずつ距離が縮まっていった。そしてある日、彼から食事に誘われたのだ。私はドキドキしたが、とても嬉しくてすぐに承諾した。その後二人で食事に行ったのだが、すごく楽しかった。彼はとても話が面白くて、私はずっと笑っていた。さすが営業マンというところか。私はどんどん彼に惹かれていった。その後何度か食事やデートに行くようになり、私たちは交際を始めた。そして1年ほど付き合った後に、私は彼にプロポーズされて結婚することになったのだ。私は彼にプロポーズされてとても嬉しかった。幸せの絶頂を味わう感覚とはこのことなのかと思った。それから結婚生活をスタートさせた私たち。私は結婚したら専業主婦になってほしいと言われたので、会社を退職して専業主婦になった。そして掃除や料理などを頑張って夫のことを支えていった。うまっ、これめっちゃうまい。本当？ありがとう。やっぱりあゆみと結婚してよかった。毎日こんな美味しい料理が待っていると思うと仕事も頑張れるよ。初めてあゆみのカツサンドを食べた時から思ってたんだよね。この人は絶対にいい嫁さんになるって。そう言ってくれて嬉しいわ。夫は私にそうやってよく感謝をしてくれた。私は夫の支えになっているのだと実感できてとても嬉しかった。そんな風に幸せな夫婦生活を送っていた私たち。結婚して3年が経った今も夫婦仲は悪くなくて、いい関係を築けていたと思う。だがそんな中、予想もしていなかった不幸が私たちを襲った。え？倒産？
ああ、みんなクビだよ。そんな。会社の業績は悪くないと思っていたのに。なんと、夫が働いていた会社がいきなり倒産してしまったのだ。どうするの、これから。とりあえずは、失業手当が出るけど、まっすぐに仕事を探さないとやばいよな。私たちは絶望した。夫が働いていた会社はそこそこ大きな会社で経営は安定していたと思う。それがいきなり倒産してしまった。人生は何が起こるのかわからないと言うけれど、こういう嫌なことは起きてほしくないものだ。とりあえず少しの間は失業手当でなんとかなるが、それでもすぐに仕事を探さないといけない状況だ。私も仕事を探すわ。ありがとう。迷惑かけてすまない。さすがにこの状況で専業主婦にこだわる余裕はない。私はすぐに仕事を探し始めた。すると運よく雇ってもらえる職場を見つけることができたのだ。おお、よかった。俺も仕事見つけられたよ。また営業の仕事だ。本当に？よかった。これで安泰だね。ああ、一時はどうなることかと思ったよ。私たちは無事に再就職が決まって安心した。夫の仕事が決まったので、私は別に働かなくてもよくなったが、それでもまた何が起きるかわからない。それにもう専業主婦になって3年も経っていたから、私は採用してもらった会社で働くことにした。久しぶりに社会に出て働くことはとても楽しかった。別に夫と喧嘩をしているわけではないが、夫以外の人とコミュニケーションを取るのも精神衛生上良いようだ。いろんな価値観の人に触れることで少し心に余裕を持つことができる。だがその分、家事には影響が出てしまった。仕事が終わって帰ってくるのは夜なので、専業主婦の時のように凝った料理はなかなか作れなかった。夫も新しく入った会社だから仕事に慣れるのに必死で家事ができずにいた。そんな状態だったので、家はどんどん汚くなるし、食事もあまりちゃんとしたものが食べられずにいた。夫はどうやらそれが耐えられなくなってきたらしい。なあ、また専業主婦になってくれないか？え？このままじゃ体が休まんないんだよ。家事をしっかりやるか仕事をやるかにしてくれ。そんな。私は夫にそう言われてちょっと悩んだ。せっかく再就職をしたのに今辞めてしまうのはもったいないし、会社にも迷惑をかけてしまうだろう。しかもがっつり働くから夫の扶養も外れたのに、また扶養に入る手続きをするのも面倒だ。私は正直辞めたくはなかったので、一旦会社に相談をすると夫に話した。なんでだよ、家のことの方が大事だろ。会社員として責任があるじゃない。私は何とか夫を説得して保留にさせてもらった。そしてすぐに上司に相談をした。すると上司は、それならリモートで家で働けるようにすると提案してくれた。それなら家事をする時間も作れるだろうし、割り振られた仕事をちゃんと納品してくれれば大丈夫だから。それならぜひそのようにしたいです。そして私は在宅で働かせてもらえることになった。だが夫に話すとあまりよく分かっていない顔をしていた。辞めたってことだろ？いや違うよ、リモートで働くの。まあ何でもいいけど、家事だけはちゃんとやってくれるんだよな。うん、それは大丈夫。じゃあいいよ。夫の反応には困ったが、それでもこれ以上一生懸命説明しなくてもいいかと思った。それから私は家で仕事をしながら合間に家事をこなしていった。通勤がないからその時間で料理ができるし、掃除をする時間も作れたから家はどんどん綺麗になっていった。夫も私が家事をしっかりやるようになってとても満足そうにしている。だがそれから少し経った後、私が少し気になることが起きた。それは夫の帰りがどんどん遅くなっていったことだ。夫は残業だって言っているが、あまり疲れている様子はなかった。しかもさらに気になるのは、夫は最近散財が激しいのだ。高い服を買ってきたり、ブランドの財布を買ってきたり、さらには美容にまで金をかけている。ついこの間、働いていた会社が倒産して生活が苦しくなりそうだったのに、就職できたからってそうやって金遣いが荒くなるのは心配だ。夫はどんどんお金を使うので、家での生活費はすべて私が入れている状態だ。さすがにこれではお金を貯めるのはきつい。私は夫に少し文句を言った。ねえ、もう少し節制してくれないかしら。あなた最近金遣いが荒いわよ。だが私がそう言うと、夫は目を見開いて怒った。ああ、
専業主婦のくせに偉そうに俺に文句を言ってくるんじゃねえよ。誰のおかげで食べれてると思ってんだよ。え？ったく、気分害するようなこと言ってないで、お前が少しでもやりくりできるように工夫しろよな。夫はそのように私を罵倒してきた。まさかこんな風に逆ギレをされるとは思っていなかったから、私は驚いてしまった。その後も夫はどんどん散財していった。これでは全く貯金もできない。私はどうしようか悩んでいた。すると仲のいい友人が副業をしてみたらどうかと提案してくれた。私はすぐに上司に相談した。すると会社は副業が OK だから問題はないとのこと。私はすぐに副業をしようといろいろと調べ始め、行動に移していった。そして家事にも手を抜かないように気をつけた。その結果、私は会社での収入を得ながら副業でも稼げるようになった。だが夫との関係はどんどん悪くなっている。また今日も遅いの？ああ、なんだよ。お前はいちいち文句ばかりだな。だって晩ご飯を食べるのか食べないのかいつも曖昧だから、食材がもったいないんだもん。うるせえな。そんなの専業主婦なんだから臨機応変に対応しろよ。だから私は働いてるって言ってるでしょ。そういう嘘はうんざりなんだよ。もっとマシな嘘をつけよ。ああ、お前が俺の稼ぎを食い潰すから金がいくらあっても足りねえよ。何よその言い方。いい加減ちゃんと働いてほしいものだぜ。そんな。営業マンとして走り回ることが仕事だと思っている夫は、家でパソコンで働くということが理解できないらしい。私は頭を悩ませながらも、とりあえず今ある仕事に感謝をしながら家事と仕事を両立させていた。そんな時だった。ある日の夜、友達からいきなり LINE が来た。ねえ、これって旦那さんじゃない？そのメッセージの後に驚きの写真が送られてきたのだ。その写真では夫が知らない女性とイチャイチャしながら居酒屋で飲んでいたのだ。これはつまり不倫をしているということだろう。私はすぐに更新所に調査を依頼した。そして2週間ほど経った頃、調査結果が届いた。夫は案の定不倫をしていた。相手は新しく働き始めた会社の同僚らしい。だから夫は最近金遣いが荒くなり、美容にも気をつけ始めていたのだろう。私はこんなに自分が頑張っていたのが急に馬鹿らしくなった。夫のために家事をするなんてもう嫌だ。私も仕事だけに集中したい。そして離婚の2文字が頭に浮かんだ。そんな時だった。ある日、夫が夜遅くに帰ってきたと思ったら、私を叩き起こしたのだ。何？今2時じゃない。腹減ったからなんか作れ。え、ちょっと待ってよ、そんなのめんどくさいよ。ああ、お前俺の金で生活できているくせに何口答えしてんだよ。そんなこと言われても、こんな夜中からご飯を作るなんて嫌だよ。ああ、そうかよ。じゃあもうお前とは終わりにした方がいいな。夫はそう言うと、カバンから何かを取り出して私に渡してきた。え、これって離婚届？そうだ、お前があまりにも生意気だから用意したんだよ。離婚したくないなら月30万でいいから稼いでこい。それくらい稼がないとお前には価値がないんだよ。夫はそう言って私に離婚届を突きつけてきた。私がこれでひれ伏すとでも思っているのだろうか。私は心の喜びを表に出さないようにしようらしくした。夫はそんな私を見て勝ち誇った顔をしていた。きっと脅しが効いたとでも思ったのだろう。私は夫を油断させるためにご飯を作ってやった。これがあんたの最後の晩餐だよ。翌日、私はすぐに離婚届を提出した。そして帰宅してきた夫にそのことを報告した。すると夫は驚いていたが、すぐにニヤッと笑った。まさか提出してくるとはな。でもお前のような寄生虫を追い払えてよかったよ。これでお前に金を食い潰されることもなくなるな。そう言って勝ち誇った顔をする夫。何も知らない夫に私はある事実を教えてあげた。今私の月収100万だけど。はあ、いやいや嘘つくんじゃねえよ。お前は専業主婦だろ。もう説明するの面倒だから給与明細見せるね。私はそう言って会社の給与と副業での収入証明書を夫に見せた。え？夫はその2つの収入の合計が100万を超えていることを確認し、一気に顔が青くなった。
嘘だろ。なんでずっと家にいるお前がこんなに稼げてるんだよ。仕事ってのはやり方がいろいろとあるんだよ。私はエンジニアだから家でもパソコンがあれば働けるし、副業も同じエンジニアの仕事にすれば収入はいくらでも上げられるの。そんな。すると夫は急に態度を変えた。俺が悪かった。離婚はなかったことにしてくれ。は？このまま一緒にここで暮らそう。何言ってるの？もう提出したんだから私たちは赤の他人よ。それじゃあまた再婚しよう。私は夫の態度に嫌悪感を抱いた。いや、アホでしょ。私はもうあんたと一緒に暮らしたくないから。それにあんた不倫してるでしょ。え？私は夫に更新所から届いた証拠写真を見せてやった。どうしてこんなものが。不倫してる人と結婚生活を続けるなんて嫌だから。あんたと不倫相手には慰謝料を請求するから。そんな。私は顔を青くしてその場にへたり込む夫を横目に荷物をまとめて出て行った。そして弁護士を通して慰謝料を夫と不倫相手に請求した。元夫は多額の借金を背負うことになった。また今まで私が生活費を入れていた分がなくなったことで一気に生活が苦しくなり、不倫相手に貢いだりいい思いをさせることができなくなり振られてしまったそうだ。元夫は寂しい思いをしながらただただ慰謝料を支払う生活を送っているようだ。一方、私は高級マンションに住み始め、かなり快適な生活を送りながら一生懸命に仕事をしている。しばらく恋愛はいいので、このまま仕事を頑張って貯金をして資産を増やしていこうと思う。在宅ワークに理解を示さない分からず屋の夫がまさか不倫までしていたなんて最低ですね。そのまま一生寂しい思いをしていればいいのにと思います。主さんは仕事で成功できてよかったですね。しばらくは仕事を頑張るそうですが、そのうち新しい恋人を作ってもいいと思います。主さんが今度こそ素敵な男性と巡り会えるのを祈っていますね。最後までご視聴ありがとうございます。もしよかったらチャンネル登録よろしくお願いいたします。では次の動画でお会いしましょう。